というわけで、こんにちは、めぐしでございます。前田さんになっております。さて、しばらくの間、ちょっとね、お休みしてました。まあ、いろいろと事情がありまして、マンションの配管工事がありまして、まあ、あっちのそのね、ここリビングなんですけど、洗面所のあの床を全部ぶち開けてですね、配管を取り替えるという大規模工事をやってまして、4日間、水が出ないということでですね、でうちの長女がまあ実家の方に行ってたもんですから、もうずっと実家入り浸りで、ちょっとね、こういう活動ができなかったもんでね、もう録画もできないみたいな感じ。まあ、久々にちょっと今日ギターをちょっとやろうか、いや、ちょっとその前にシャルルを撮るんですよ。シャルルの、バルーンのシャルルだ。シャルルのバルーンじゃなくて。ボカロの曲なんですけれども、まあ、2年前ぐらいにうちの娘に紹介されて、お母さんどう？こういう曲あるよって言って紹介されたのうんのすけ、ずっと練習したんですけどね。いやね、ボカロの方はね、声が出なくて、本当に、キーが高なんですよ、もう。ところでセルフカバーが出まして、最近。キーが低なんでね、出るかなと思ったら、まあ、結構この、あれですね、喉の調子が出ないってこと。まあ、とりあえずバルーンさんのシャルルですね、セルフカバーバージョン行ってみたいかなと思います。ならはあなたから言った、それなのに、頬を濡らしてしまうの。そうやって昨日のことも消してしまうならもういいよ。笑って。花束を抱えて歩いた意味もなく、ただ街を見下ろした。こうやって理想の淵に心を腐ってくもういいか。空っぽでよ、それでいつか。深い青で満たしたのならどうだろう。こんな風に悩めるのかな。愛を歌って雲の上、濁り切っては見えない。いや。遠く描いてた日々を語って夜の群れ、睨み合って切り離ないな、いな、笑い合ってさよなら。朝焼けとあなたのため息、この街は僕らの夢を見てる。今日だって互いのことを忘れていくんだね、ね、そうでしょ。黙っていよう、それでいつか。苛まれたとしても別にいいんだよ。こんな憂いも意味があるなら、恋と飾って静かな方へ、汚れ切った言葉を今ここには誰もない映像で混ざって二人の果て、譲り合って何もないな、いな痛みだって教えて。きっと分かっていた、騙し合うなんて馬鹿らしいような、ずっと迷っていた。ほらね、僕らは変われない、そうだろう。互いのせいで今があるのに、愛を立って雲の上、濁り切っては見えない。いや日に日に増えてた後悔を語って夜の群れ、許し合って意味もないな、いな愛を立って雲の上、語って夜の群れ。
てさようならということでございます。バルーンのシャルルでございました。まあ、まあ、あのバルーンさんちょっと上切ったらバルーンさんのアーティストネーム出てくると思うんで、ここら辺にここら辺出しておきますんで、ボカロで売れて後にセルフカバーをするというすごいですね。こっちのボカロの方の曲はね本当にね凄まじく高くてね、もうさよならはあなたから言ったぐらいで始まるんですよ。もうねもう機械だからもう無尽蔵に上げてもいいわけですよね。ボカロって便利ですよね。確かに作曲する人にとっても米津さんもボカロ出身ですもんね。はい、というわけでやっとさちょっとバルーンさんのシャルルが耳障りが悪くないぐらいに歌えた。これ実は何回やったか10回ぐらいチャレンジしてちょっとね今回まともに撮れたんでびっくりしました。もうね喉が痛まないで撮っといてよかったなと思う。というわけで今回まあ懐かしいってボイドレン先生言われました。バルーンのシャルルやりますって言ったら、あ懐かしいなって、懐かしい曲なのかと、まあまあ懐かしいシリーズの一つとこうやってもいいかもしれません。それではですね今回はですねボカロで有名なバルーンのバルーンさんシャルルでございました。もうね若い人とかもね子供さんとか全然知ってると思うし、ああシャルルねみたいな感じでもいい曲だと思うんですけどね。ちょっといい感じにねじくれてて、まあ、ねじくれてる曲が好きなのに。というわけで今回久々にメルキシンで試したバルーンのシャルルでございますが、クマが見ねえな、クマを出してこなきゃ。もちろんね段取りするのに時間かかってさ本当に大変なんだよ。へい、というわけでこちらのリビングのクマです。どうも最後までご視聴ありがとうございました。久しぶりにめぐっちゃ YouTube 頑張ることにしましたのでまたよろしくお願いします。それではチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。というわけです。それではまた次の曲でお会いいたしましょう。めぐきちでございました。ピポピポパパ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 パ